25治癒チャンネル、今日も治安がいい笠井智美です。さあ今日は、崩れ知らず夏の毎日メイクをしてみたいと思います。今は私は毎日赤ちゃんがおちびちゃんが寝てる時だけが私の自分の時間メイクができる時間なので結構時短メイクになってると思います。ということで、崩れ知らずで夏の毎日メイクなんですけど、まあ今私の毎日メイクは結構時短メイクなので夏の時短メイクをやっていこうと思います。リッチューゴーリッチューゴー。今はすっぴんです。保湿だけした状態です。じゃあメイクを早速していきますよ。紫外線がやばいのでまず日焼け止めです。これは必須。エスポアのこの日焼け止めがちょっとねピンクパールっぽくなってていつもこれなんですけど、これが大好きです。これを手に伸ばして全体に塗っていく場所。これは日焼け止め兼ベースになるやつなので私はこれを使ってます。でも日焼け止め塗ってその上にベースでも全然いいと思われます。でここでティッシュで軽く押さえます。よく押さえてあげます。ディオールのコンシーラー、これをちょっとだけ目の下とちょっとお鼻、本当にちょっとです。クマの部分っていうよりもクマとクマじゃないとこの境目にコンシーラーを乗せてあげるとクマが目立ちにくいと思う。でファンデーションは塗りません。やっぱり崩れないっていうことは塗らなければ崩れないっていう私の理論があるので塗らない。でこのパウダーです。これはイニスフリーのノーシーバムミネラルパウダーっていう、これがマジで最強。とりあえずこれは女子はみんな持ってるかな。本当におすすめなんで買ってほしいです。ブラシでパーッとのせていきます。とにかく夏はもう本当にこれがないと無理です。サラッサラになるから気持ちがいいし、これ1個持っておけば前髪がペトペトになっちゃった時とかに前髪につけたりすると復活したりとかするの。だから本当に優秀。あと日焼け止め体に塗ってこの辺りとかペトペトしたの苦手な時はそこにさらにこれでバーって重ねてあげるとベトベトが気にならないので本当にこれは万能です。これでベースは終了です。眉毛、眉毛はケイトのいつものみんな全員持ってるやつこれね。で、このフーミーの眉毛のブラシ、これがめっちゃ描きやすいです、ね、最近の眉毛を描くときのポイントは鏡で近くで描かないこと。結構こう引きで描くといいなと思った。で私は結構優しい感じの眉毛が好きなのであんまりこの眉頭に描きすぎないです。で、これをそのままこのあたりにノーズシャドウで入れます。今日はね、これで最近毎日これ使ってます。スックデザイニングカラーアイズ04山なでしこです。この明るい色をまぶたにパーッと広げます。で、このちょっと濃い色を二重幅ちょい広ぐらいで、ちょっとだけ目尻の下にも。で、そしたらこのピンクをちょっとつけて目尻らへんにつけます。で、スッと足す。ほんのちょっと血色入れる感じで、で、これね、この白いのをちょっと細いブラシで涙袋のあたりにハイライト的な感じで入れます。で、濃い色をちょんちょんって取ってここに乗せます。で、そしたらこれアディクションザアイシャドウスパークル 012SP っていうやつの色です。これはタイニーバレリーナっていう色。この黒目の下あたりにで、このあたりに目頭のあたりにちょっちょっとほんの少しキラキラするぐらい。アイライン、アイラインはいつものラブライナーのペンシルです。これをまつげのキワキワに塗っていきます。で、ちょっとだけ目尻ちょっとだけ伸ばします。ヒロインメイクのお湯落ちの方の茶色まつげを塗っていきます。ポイントは根元をしっかり塗る感じ。毛先よりも根元をしっかり塗るとアイライン効果が出る感じになって目がはっきりするから根元を
意識してつけます。で下はちょっとだけ。そしたらアイメイクは OK なんで、チークは最近お気に入りはこれです。韓国コスメの9点で買ったやつ、アピュー、なんていうもんね、このブランド。これがね、強くつきすぎないから、ちょっとほっぺの広めのあたりにパーッと塗ると良きです。いつものクリニートのチークです。これはメロンポップっていう色。これをここだけ、この目の下のこのゾーンだけちょんちょんとつけます。リップはまたオペラにハマってます。02番ピンクっていう色。この色をパパッとつけて、メイクは完成なので前髪を直して完成したいと思います。ちゆちゃん、じゃーん、こんな感じで前髪も整えました。あれ忘れてた、ハイライト。これ3のハイライト、これをこのほっぺのツヤ玉のところに、夏だからツヤ押し込みたい。これがね、ベトベトしなくてすごいいいんだよね。この明るい方の色ね、こっちをつけてます。これでサラッサラだけどツヤはちゃんとある感じになってます。毎日に完成しました。よかった、ちびちゃんが起きる前にメイク完了、ミッションクリアです。では最後まで皆さん本当にご視聴ありがとうございました。この動画がいいなと思ったらぜひグッドボタン、チャンネル登録、コメントよろしくお願いします。バイバーイ。